プターが上がるために、閉鎖されてたんですね。もう3年以上ですね、彼が大統領になってから3年経ち、今回ね、退任して、その後もう、まあ、4年ぐらいですかね、4年ぐらいの間、トランプタワーの前の56ストリートは閉まってましたけども、ようやく開きました。今我々ね、56ストリート7番街におりますけども、これから左折して、ずっとまっすぐマジソンアベニューまで走りたいと思います。ゴミがたくさんね捨てられてますけどね、ゴミトラックも雪のためね休んでてね、除雪作業をしてたりすることがありますんでね、ゴミが溜まってます。冬場はねそういう形でゴミが溜まる時が多いですね。ちょうど次の通りにね、日本食の、食材を売ってる大信さんなんかもありますね。そして紅花もあります。ちょうどね金曜日からですか、店内飲食 25% できるようになりますけどもね、いかがなものか。まあね 25% 入れますけれども、どうでしょうね、非常に難しいかと私は思っております。皆さんどう思いますか。さてね、まっすぐね今車走っていきますけども、この左手がね紅花になりますね。さてどんどん進んでいきます。まもなくね次の信号が5番街ですね。本来ねこの先まっすぐね通れなかったんですね。今までは通れませんでした。今日からというかね、今は通れるようになりました。まっすぐ抜けることが可能です。ただ若干ね左側の方にね、SUV 止まってますけども、政府関係の車がねまだね、警備のため数台いるというような形になってますけれども、まあ、まっすぐね通れるようになりました。ただ左側の方見ていただくとね分かるか分かりませんけれども、トランプタワーの前ねまだねセメントのガードレールは、あります。トランプタワーを囲んでセメントのガードレールはあるんですが、道路自体は通れるようになってます。ご覧になれますでしょうかね皆さんね、左がグッチのところねあるんですけど、セメントのガードレールはまだね、トランプタワー囲んでます。ただしね乗用車っていうかね車の方はまっすぐね抜けることが可能になりました。まだね、56ストリートには、セメントね NYPD というセメントの、セメントが置いてありますね、まあ、セメントが置いてあるというのはおかしいですけども、ガードレールというかね石が置いてあるんですけども、通ることができるようになりました。はい、今ねマジソンアベニューも通り過ぎてね、これパークアベニューの方に向かって車を走っています。